皆さん、こんにちは。ジャスティレ、チベット、This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンゼン・ラックフェルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王は国民に健康を保障しました。ダライ・ラマ法王はカナダのトルドー首相の選挙勝利に祝福しました。ヌルブチリン大王は C3 サミットに参加しました。ジャネーブのチベット事務局はチベットにおける人権侵害を証言しました。欧州議会はチベットでの労働活動へ懸念を浮上しました。インドチベット連携事務局とチベットサポートグループはアルナズ首相の首相を表敬訪問する予定です。チベットハウスジャパンのアリア大王は総裁選に立候補者の高市早苗氏に祝福しました。9月22日水曜日、ダライ・ラマ法王は身体の健康のために心の平穏を保つことの重要性を説き、国民に健康を保障しました。Just this morning, I checked by Tibetan doctor as well as modern doctor. They find my physical condition very good. So I believe not only just medicine, but my way of thinking, always peace. And on the basis, we all bigger level, entire sentient being. And smaller level, we on this planet, we all same. So peace of mind really immense help to create healthy body. ダライ・ラマ法王は大学の学生、教職員、そして数名のゲストに対して幸せ、健康、幸福、世界の未来などの総合関係についての講演を行いました。非武装の世界で本格的な平和を実現するには、武器の創造や販売に対してはもう十分だというべきだと述べました。We human being, 1,000 years, we human being created weapon. But sometimes we call that weapon for peace. But actually, the very sort of work, responsibility of a weapon is kill. So therefore, in the past human history, without a weapon, I think world can be more peaceful. カナダのジャスティン・ドルドー首相の選挙での勝利にあたってダライ・ラマ法王は祝福し、さらにパンデミックによる多種多様な困難に直面しながらもカナダ全国を率いてきた彼の尽力に感謝の意を表明しました。法王は世界各地で困窮している危機的な状況の人々を人道的な理由から自国へ迎え入れるという慈悲の心のこもった政策を施行していることにも感謝を述べました。9月21日火曜日のカナダ国政選挙ではトルドー首相と彼の率いるリベル派が勝利しました。9月20日月曜日、ヌルブチリン大王はニューヨークのユニオンリーグクラブで開催された C3 サミット2021に出席し、パンデミックの現状、そしてグローバル規模の医療をめぐって議論しました。ヌルブチリン大王は Art for Peace の創設者で CEO であるティム・ムニ氏に招かれ、彼はこのサミットの中でグロリア・キンス国連特使を含む数名の外交やグローバルヘルスリーダーと出会いました。チベット事務局ワシントン DC のダシドゥンド長官は8月9日土曜日、アメリカ開催の第1回目の密教奉納に出席しました。これはチベット仏教の4宗派であるカギュ、ニグマ、サキャ、ゲルクに加えて大乗および上座部仏教の密教コミュニティを構成する前例のない仕組みであると考えられています。新型コロナウイルス感染症対策によって
このイベントは数名のスペシャルゲスト、出家者のみが参加し、およそ3万人がオンラインで祈りの儀式に参加したことが分かりました。9月20日月曜日、ジャネーブのチベット事務局は、スイス国会秋季会期においては、チベットの人権状況について、スイスの国会議員の前で証言しました。チベット人を代表して、ジャネーブ支局の国連チベット事務局担当のカルデンソム氏は、1959年に中国がチベットを残忍に支配して以来、チベット人の基本的な人権が組織的に侵害されていることを強調しました。人権における議員グループは、スイスチベット議会連盟、スイス中国友好協会や国際連帯の議員グループとともに、一貫したスイス中国戦略の実施、人権強化における議会の役割と題した公聴会を主催して、さまざまな分野からのスピーカーらが議論に参加しました。また、カルデンソム氏は、現在開催中の第48回国連人権理事会においては、中国のトップダウン式開発政策とそのチベット郊外らへの影響を評価するよう国連に要請しました。で、国連システムの中、中国が人権の普遍性を軽視し、開発の名のもとに国家主義の破壊を行っていることを指摘し、報告者と評議会に対し、チベットでの開発が環境に与える影響を評価するよう求めました。この第48期人権委員会のセッションは9月13日から始まって10月8日に終了する予定です。9月16日木曜日、ストラスブールにて、欧州議会はチベットにおける進行中の強制労働プログラムのレポートに対して懸念を表し、外交官やジャーナリストはチベットの地方への自由なアクセスを求めました。欧州議会が採択した EU 中国戦略に関する報告書は、仏教指導者やカトリック指導者を含む聖職者が中国共産党の指導者を支持することを求める中国の例題15号を批判し、欧州委員会に懸念を表明するよう求めています。また EU とその加盟国の指導者は、中国と香港の人権状況が改善されない限り、2022年に開催される北京冬季オリンピックへの招待を辞退するよう求めています。欧州議会議員のヒルトバウトマン氏は、経済的利益のために中国との関係を構築し、中国の野心的な政策課題や自己主張を強める外交政策を見て見ぬふりする欧州諸国の行動を強く非難しました。9月20日月曜日、インドチベット連携事務局ニューデリーの幹事であるジグメ・スルディム氏に率いられた代表団体は、アルナジル州のシリ・ペマカンド州省の屋敷を訪問しました。代表団長のジグメ・スルディム氏は、4月が予定されているアルナジルプラデーシュ州を含む東北インド地方へのペンバズリン主席大臣の訪問についてカンド州省に説明し、彼は出席大臣の訪問にあたり、さらなるプログラムを促進するために必要なあらゆる支援を提供することを約束しました。この団体には幹事のツルディム氏のほか、シリ・ソミヤディブだった地域少数者チベット大義のためのインドのコアグループ、シリ・ワンドゥドルジ・クリメ会長、インドチベット友好協会全アルナチル州、シリ・フルンドゥ長産会長、アルナチル州インドチベット友好協会ダワン区、ヤンドゥプ氏チベット定住局長テンジンカン、そしてチサ・ツェーラー氏長官兼幹事チベット定住局ボンディラで構成されています。この訪問は2021年30日、グアハティ・アサム州にて開催されたチベットサポートグループの予備的会談で定められた議題の一部です。チベットハウスジャパンのアリア・サワンゲルボ代表は、中国共産党の支配下にある他の少数民族の代表らとともに9月27日、日本の衆議院第一議員会館にて自由党の総裁に立候補する高市早苗氏と会談しました。アリア代表はチベットの危機的で困難な状況について、総裁候補と
報道陣に報告し、いかにチベット鉱柄が重武装化されているか、いかにチベット人が人権や宗教の自由を否定されているのかを強調しました。彼はチベットにおいてチベット人のアイデンティティと文化の存在そのものが重大な危機にさらされているとも述べました。議論後、高市議員は、私は自由、民主、人権を大切にしていますと述べた上、日本と国際社会はいかなる地域でもこれらの基本的価値の侵害を許容しないと付け加えました。さらに、首相の座を勝ち取るかどうかにかかわらず、チベット、ウイグル、南モンゴル、そして香港の自由のための闘争を引き続き支援すると約束しました。この議論の中、日本チベット国会議員連盟幹事長の長尾隆氏、自由民主党副幹事長上野博氏も出席し、自由インド太平洋連盟の石井秀俊氏が司会進行を務めました。チベットハウスジャパン事務局長代理のジグメツィデン氏もありがたいよと同行しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。次回また会いましょう。良い週末をお過ごしください。